こんにちは、きなこスペシャリストの聖子です。お久しぶりです。今日はお話を中心にさせてください。直近のライブでもお伝えしたんですが、私は今年結構体調不良になりまして、風邪も3回くらいひきまして、そんなの何年もなかったんだけど、そして5月の末には、コロナになりまして、今更みたいな感じで、なんでなんだろうみたいな風にすごく思うことがありました。なんか今でもちょっと鼻声気味なんですよ。そんなことない？なんかね、鼻声が風邪の症状は全然ないんだけど、なんかね、声がなんか鼻っぽいんですけど、鼻っぽい、っていうのがあって、なんでなんだろうね。だからこのご時世だからあれやったからかなとかあとはきなこ今年食べる量少なかったかなとかも正直思いました。っていうのがちょっと少ないんですよ。私きなこ今年あんまり食べる量が例年よりも減っちゃってっていうのがねもう知らないきなこがないんです。売ってるきなこで新しいきなこを集めるのは私好きなんですけれども、なかなか少なくなってきて、今750種類から食べてんだけど、ないとね、新しいきなこは増えていかないんですよ。だからちょっと減っちゃってたのかなっていうのもあったりして、いろいろ考えました。でもすごくそれがいいきっかけだと私は思ってるんですが、あれこれ考えるよりも、これからこの人生続いていくんだから、自分の自己治癒力、もっと高めていきたい、免疫を上げていきたいっていうのに今再度熱が入ってるんです。すごく今免疫っていうのに、注目をしてますね。私の体、そして大事な人の体を守るために、その人が備わってるその能力を出す力っていうのをすごく信じてるなっていう感覚に今なっていて、なのでこれから私が上げる動画もその免疫とか自己注力を高めるものになっていくと思います。もうすごく今注目しちゃってるんで、なのでお付き合いいただければいいなと思います。私もいろいろ調べて自分でやってみて、いいなと思ったものとか、美味しいなと思ったもの、合うなと思ったものを広めていきたいな、出していきたいなっていうふうに思うんですが、やっぱりいろんな性格があるのと同じで、人それぞれだったりすることもあるし、自分一人の人間でもね、タイミングによっては合わなかったり、いやでも季節柄によってはすごく合ったりみたいな、そういうふうにね、時々によるものじゃないですかね。その一様じゃない、答えは一つじゃないってところが私はすごくいいなと、人生の素晴らしさだと思ってるから、いろんな紹介をすると思います。そして私があんまり好きじゃないのは、これを食べなきゃやばいとか、これをやってれば大丈夫みたいな、もう白黒みたいなことがあんまり好きじゃなくて、で絶対そんなことないと思ってるからなんですけど、だから、そういう、クリックされたいとか買わせたいみたいな、その文句みたいなのからは私は遠ざかりたいなと思ってる人なので、そういうタイトルではあんまりやらないと思うんですけど分かりづらいタイトルになっちゃうのかもしれないけど、お付き合いいただければいいなというふうに思うし、皆さんもご自分でやってみて、これがいいよ、あれがいいよ、これだとちょっと体が元気になったよみたいなものがあったら、ぜひコメント欄とかインスタの DM にいろんなコメントいただけると嬉しいです。で、今日ご紹介するのが水切りヨーグルトきなこ、これです。水を切ったヨーグルトにきな粉を合わせる食べ方、結構やってます。で、ヨーグルトは何でもいいんです。私はこれ、小祝いの生乳 100% ヨーグルト、結構食べます。酸味が少なくて濃いんですよね。生乳 100% だから薄まってない感じが私は好きなんだけど、何でもいいです。で、夜のうちにキッチンペーパーを敷いたざるのところにヨーグルトを入れて、これ2個分入っちゃってるんですけど、で一晩置くと水が出て、ホエーが出て、約固形物が半分くらいになる。これを食べる、きな粉も合わせるよっていうのを今日はご紹介したいと思います。皆さんヨーグルト食べます？どれくらい食べます？結構食べる方多いっていう印象を持ってます。もうスーパー行っても売り場が、もうヨーグルトの売り場大きいですよね。いろんな種類があって選べないっていうくらいの種類があるスーパーが多いような気がします。きな粉に比べると多いね、すごいねと思うんだけど、私はたまにです。たまに食べます。毎日じゃない。乳製品はそこそこ、そこそこ食べるようにしてます。取りすぎない。でも
取る、たまに取るみたいな風にしてるんですけど、でも体調を崩した時にやっぱり重宝するなと思いました。酸味とね、スッと入ってくる感じとお腹にたまる感じ、食べなきゃっていうね時にすごく重宝する食べ物だと思ってます。で、なんで免疫上げるのにヨーグルトがいいのよって話なんですけどね、詳しい話は専門家の方のお話を見た方がいいなと思うんですけども、軽く1分くらいでお話しすると、ね、私たちの体っていうのは水を飲んだり食べ物を食べることでエネルギーをもらったり整えてるわけですよね。で、どこで消化吸収するのかっていうと腸ですね。腸だからこの腸の環境が、ね、整っている方がいいわけですよ。ちゃんと消化して吸収してくれて私たちの、ね、力になるんだから、整えてくれるんだからっていうことでなので、ね、腸に良いと。で、このヨーグルトはこの腸にいいビフィズス菌とか、乳酸菌っていう善玉菌と言われる菌がたくさん入っているっていうわけです。なので腸活にいいよなんていうふうに言われているわけです、ね。もっと詳しい説明は他の人のやつを聞いていただきたいんだけど、私が言いたいのはその腸にいいヨーグルトときな粉を合わせると美味しいよってところが専門なんで、で別にねヨーグルトだけじゃないんですよ。それこそ納豆とか大豆もお腹にいいし、オリゴ糖だっていいし、よもぎだっていいし、いろんなね腸にいい食べ物ってたくさんあるんです。どれも食べ過ぎたらダメ。でも程よさがいいわけなんだけど、今日は私きな粉大好きなんで、それとね、ヨーグルトの活用を言いたいので、ヨーグルトきな粉の動画はもうやった。みんなやってる。ヨーグルトきな粉食べてるんだよ。だけど水切りヨーグルトときな粉合わせるのね、やってみてほしいの。コクが出るから、すごくコクが出ます。ね、栄養素的にすんごい違うわけじゃない。私こっちもホエーも好きなんですね。ホエーもね、お砂糖とか足して飲むとポカリスエットみたいな味になるんで。ハマっちゃってんの。だからどうせどっちも食べるんだから変わらないんだけど、こっちだけ見た時に、タンパク質と脂質が若干増えるんですって、凝縮されて。だからもうクリームチーズみたいな形になるから、それときな粉を合わせるアイデアをパパッと紹介してさようならです。一つ目は水切りヨーグルトに黒蜜きな粉。和風のね黒蜜きな粉いいでしょ。見てこのプルプル。ヨーグルトだったらじゃあってなるんですよ。だけど水を切ってるから高く盛り付けられるの。ヨーグルトにきな粉入れる人もいるでしょう。黒蜜かける人もいると思う。だけどさ、コクですそれだけの違いなんだけど美味しいよ。しかも黒蜜って皆さん何からできてるか分かるね。黒砂糖、黒糖だね。ミネラルがたっぷりだし、ね、こんな糖分朝からね取ったらねもう元気なんだよ。そして皆さん今日のきな粉はおいしい。このきな粉うまいな。見る？長野のこれ小谷って書いてあるんですけど、小谷っていうところの道の駅で買ったんですけど、この道の駅で作ったって書いてあるねの手作りのきな粉なんです。で、長野産の大豆を使ったきな粉なんだそうだけど、私もうこれ見ただけで美味しいと思った。もうねパッケージ見たら私分かるようになっちゃったんですよまあ自分の好みかどうかって話なんだけど、2つ目は蜂蜜きな粉をかけてみました。そして今日は砕いたアーモンドも乗っけてみました。おしゃれでしょ。もうチーズ風でしょ。中のヨーグルトに甘みをつけておいた方が食べやすいっていう人もいると思うんだけど、蜂蜜ともうきな粉と最高だな。そして皆さん3つ目はこういうねクラッカーとかビスケット。これ今日はビスケットなんですけど、これをつけて食べるのも美味しかった。私ね本当にいろいろやってます。美味しくないものは紹介してないの。美味しくないものたくさん私作ってますからね。もうね皆さんに負けないくらいねすっごい美味しくないやつ作ってるんですよ。きな粉を使って探求家だからね。でこのこれをビスケットをつけてね、きな粉かけないと
きな粉がないね。ちょっといろいろ今手が塞がっちゃってんだけどね。楽しい、おいしいっていう感じで、皆さん水切りヨーグルトのきな粉かけたやつね、もう免疫かける免疫だから、大豆は免疫だから、皆さん免疫だからね。ということで、美味しく楽しく免疫を上げるべく、私が今積極的に食べているものを一つご紹介してみました。で、さっきも言ったように、これが絶対の答えではないよ。ね、免疫を上げるには十分な睡眠も必要だし、適度に体を動かすことも必要です。そしていい人間関係とかね、社会的な生活も、ね、大事になってきますよね。問題が起きたら解決したってことがね、喜びになってみたいな感じで、いろいろがつながって回っていきますから。でも私は思うのが、楽しくなればいいじゃないね。私はきな粉が大好きなんです。で、私はきな粉が体に合うんです。なんでか知らないんですけど、元気になるからいいと思っちゃってるわけ。もう完璧にはまっちゃっていますから、 100% いいなと思っておるのです。なのでこういうことをやってます。さっきも言ったんだけど、みんなもね、これがいいな、あれは俺聞いてるなみたいな、なんかいいなみたいなのあると思うの。そういうのを広めていくのもいいんじゃないと思います。コメントください。ということで見ていただいてありがとうございます。またね、バイバーイ。